シンファニーの本村です。今日は歌コンの番組鑑賞をこれからやりつつ、書簡をアップしていきたいと思います。どうぞ。人影も見えない午前0時、電話ボックスの外は雨、徳永英明さん、ありがとうございました。僕もこの頃好きな女の子はもう徳永さん大好きで、レイニーブルーかっこいいですもんね。すごいジェラシー感じてる。やっぱかっこいいね。変わらない。はい、改めましてこんばんは。いやー、レイニーブルー良かったですね。この歌コンっていう番組、僕は多分初めて見たんですけど、やっぱり徳永さんが出るっていうことで見た感じですかね。で、まずこう生放送っていうこと、まあ、そこでね、こう徳永さんのその緊張感をの緊張の中でね、こう登場して、あの歌に集中してスーッとね、歌に入って歌い上げて礼をしてっていう一連の流れがね、すごいこう普段の歌番組とはまた違う、やっぱ生放送ならではの緊張感を感じられて、すごく良かったですね。で、レイニーブルーもね、まあ、何度聴いてもやっぱりいいなと思いました。はい、さあ、そして徳永さんにはですね、35周年のメモリアルソング You and Me を歌っていただきます。はい、そう、なんか皆さん、一口に35年といったらいろんなことあったと思うんですけども、徳永さん、いかがでしたか、この35年。やばい、谷ありの人生を60年と生きてきましたね。徳永さん、還暦になられたんですか。はい、還暦になりました。おめでとうございます。相変わらずの色気ですけれども、色々ありますか、やっぱり。そうですね、まあ、色気というか、なんというか、まあ、今回のアルバムのテーマはですね、感謝の気持ちを込めてという You and Me というのは一人では生きていけないという思いを歌いしました。じゃあ、徳永さんというと切ないアンバラのイメージがあるんですけど、今回ちょっと温かい、はい、曲でしょうか。そうですね、温かい曲です。なんか徳永さん、完璧に迎えるとどんどん新しいことをチャレンジされて、はい、インストラクターなんかでも、はい、こう衣装とかね、着てたりとか、はい、あとは弾き語りとかで、はい、いつも今後フォローさせていただいてて、はい、楽しみにしております。はい、さっきのね、MC の中で、普段のね、切ないラブバラードではなくて、あったかい曲ですかっていう問いかけに対してね、はい、あったかい曲ですっていう、このあったかいのね、その言い方に、なんかね、このアルバムへの思いとか、その、すごい詰まってた感じがして、なんか一気にね、こうファンには伝わったかなっていうか、本当にあったかい思いを込めてね、作ったアルバム曲なんだなっていうのをすごく、感じましたね。させてくれる。
秀明さん、ありがとうございました。いや、やっぱりいいですね。この曲をね、赤いスーツじゃないパターンで聴いたの初めてですね。黒の全身真っ黒のね、シックな徳永さんね、もうこの間のカバーズか、カバーズでは赤とね、白と赤かのスーツで、登場の時に白を出てて、で、まあ真ん中はね、グレーのスーツでしたけど、最後は赤いスーツで締めて白と赤で、今回は、黒、赤、白、黒ね、どれを着ても似合う、さすがですよね。で、あの徳永さん、僕思ったんですけど、まあ、35周年ということで露出かなり増やしてらっしゃるじゃないですか。で、まあ、ソングスから始まり、カバーズがあって、で、歌コン、まあ、ミュージックフェアはちょっと多曲になりますけど、 NHK でも3つ出てるんですよね。まあ、これだけ NHK に、ね、出演させてもらってるっていうことは、きっと紅白歌合戦にね、出てくれるんじゃないかなっていう期待を今から、どうしてもしてしまいますよね。で、できたらその代表曲レイニーブルーとか壊れかけのレディオとか、まあ、と今の You and Me をこうね、ダブルで歌唱させてもらえるようなね、そういうこう演出にしてくれないかなって、こうファンの、あの一ファンとしてね、ちょっとこう35周年ということで少しね、時間取ってくれると嬉しいかなって思います。まあ、そのボーカリストのね、ヒットもあったから、まあ、その間にカバー曲も入れて3曲にするとかね、ちょっと欲張りすぎですかね。まあ、とにかくやっぱりこう35周年ということで、こうどんどんその露出もあるし、あのね、渋谷か新宿かの、あのなんとかビジョン、英明さんがね、中継してくださってましたけど、とかもそうですし、まあ、こうプロモーションもね、どんどんやっぱり活性化して、まあ、徳永英明ここにありっていうのね、また改めて、世間にね、どんどんこう周知してる感じが、するので、すごくファンとしては嬉しいです。まあね、僕たちファンもね、そこにこううまく乗っかって、まあ、僕なんかはね、せっかくこう YouTube で、初めてね、まあ、意外と、こういう一ファンがね、こう語ってるっていうところに対して共感してくださる方がたくさんいらして、で、まあ、トールちゃんとの、初めて会ったりとか、まあ、その前に英明さんと会ったりとかっていうことで、ファンのね、つながりもすごくできてきているので、こう、まあ、魅力でしかないですけれども、徳永さんの35周年をこう、まあ、祝う上でのその、まあ、こう下から持ち上げるじゃないけれども、そういう感じでね、ファンのこう思いをね、どんどん伝えていって、もしね、このチャンネルを徳永さんがもし見てくれてたとしたら、まあ、それはもう僕にとっては、この上ない幸せになるので、まあ、そんなこともかすかに期待しながら、まあ、いつかそういう風になることを夢見てですね、投稿の方を、継続して、なるべく頻度高くですね、続けていきたいと思っています。皆さんもね、この僕の動画がアップされるタイミングで通知を受け取れるようにチャンネル登録と、まあ、できたらこの動画にもいいねボタンを押していただいて、みんなでその徳永さん、この動画自体のね、露出も増えれば、徳永英明っていうものに触れる機会も増えてくると思いますし、ね、チャンネル登録者数が1000人になれば、ライブ配信もできるようになって、ライブ配信になるとまたいろんなね、こうイベント的な取り組みとかもできるかなと思うので、まあ、そこのサポートというかね、皆さんと一緒にこのチャンネルは作っていきたいと思っていますので、いろんなご意見とかね、あればコメント欄に書いていただければと思います。はい、では今日はこの辺で。